放課後の時間割り。戸棚の中のマリオネット。図工準備室ネズミの話。僕はこの3月で学校を変わることになった。親しい子供たちや先生、そして校舎や図工室、通い慣れた道、それに学校ネズミ、みんなと別れるのは考えるだけでも辛いことだった。僕は学校を変わることを誰にも言い出せないでいた。でも今日は3学期最後の月曜日だ。学校ネズミには今日言わなければならない。ところが学校ネズミは今日に限ってやってくるなり、挨拶もせずに話を始めた。図工準備室ネズミの話。図工準備室のガラス戸棚の中にマリオネットが飾られていました。マリオネットというのは糸で操る人形のことで、複雑なものは何十本もの糸がついているのもありますが、ここにあるのは数本の糸で動くものでした。少ない糸で動くマリオネットも簡単な動きの中に面白みがあるものです。そのマリオネットは針金と紙粘土で作られ、水彩絵の具で色がつけられていました。子供たちが工作で作る時の見本というわけです。マリオネットは2つありました。1つは青い服の男の子の人形で、もう1つは白い服の女の子です。2つのマリオネットは戸棚の中に貼られた糸に並んでぶら下げられていました。周りには土でできた鈴、大きな張り子のお面、コップに立てられた竹とんぼやペーパーナイフ、いろいろなコマ、ブックエンドなどがきちんと並べられて、工作の時間の出番を待っていました。誰かが見本になって出されたり戻されたりするたびに、2つのマリオネットは顔を見合わせ、うなずいて揃って揺れました。ある時、女の子のマリオネットは見本で出ていて、持っていた子の手が滑り床に落とされてしまいました。かわいそうに女の子は足を折ってしまったのです。図工の先生はすぐに新しい足を作りました。けれどそれは元の足とは違って、膝のところで曲がらない足だったのです。いつも足をすらりと伸ばしていなければなりませんでした。女の子は悲しくて、こんな足どう思う？涙をこらえて男の子に聞きました。今の方が前より素敵だ。君はまるでバレリーナだ。僕はずっと前から君がバレリーナだったらなと思っていたんだ。と男の子は答えました。それで二人は幸せでした。またある時、女の子はお気に入りの白い服に緑の絵の具をつけられてしまいました。筆を振り回した子がいたのです。図工の先生は少し考えてからパレットを取り出しました。そしてつけられた緑の色を生かして服を上から下まで虹の七色の模様に塗り替えました。女の子は悲しくて、こんな服どう思う？涙をこらえて男の子に聞きました。今の方が前より素敵だ。君はまるで虹のせいだ。僕はずっと前から毎日虹が見ていられたらなと思っていたんだ。と男の子は答えました。それで二人は幸せでした。ところがある日、戸棚に三つ目のマリオネットがやってきました。それは大きな茶色の怪獣でした。先生は怪獣を二人の間にぶら下げました。二人は大きな怪獣の体に隠れて、お互いの姿を見ることができなくなってしまいました。ただ三つのマリオネットの重みでピーンと張った糸を通して相手の揺れるのを感じるだけでした。先生が言ってしまうと、怪獣は横目で女の子をじろりと見ました。お嬢さん、素敵な服ですね。乾いてかすれた声でした。私はね、一度でいいから虹を食べてみたかったんですよ。女の子がそれを聞いて震え上がったのを糸を通して男の子は感じました。黙れ！男の子は叫びました。人を怖がせるようなことを言うな。虹を食べることができれば。怪獣は
男の子の声が聞こえないふりをして夢見るように言いました。私の体のどこかに虹の模様ができるかもしれないな。そしてかすれた声で喉の奥で笑ってみせました。女の子はできるだけ体を怪獣から離して目を閉じていようと思いましたけれど、マリオネットはいくら怖いものがあっても体を離すことはもちろん自分の目を閉じることさえもできないのです。男の子にもどうすることもできませんでした。やがて夜になり、夕方から吹き始めた風が強くなってきました。スイッチの入れられていない換気扇がカラカラ回ります。誰か廊下側の窓を閉め忘れたのに違いありません。風がガラス戸棚の隙間から小さな渦を起こして入ってきます。女の子は息を呑みました。怪獣が揺れています。隙間風が大きな体の怪獣を揺らしているのです。怪獣が揺れ始めると同じ糸にぶら下がっている女の子も男の子も揺れ出しました。怪獣の顔が女の子の目の前に迫ってはゆっくり離れます。こいつわざと揺らしているんだ。男の子が揺れながら叫びました。確かにそう見えました。怪獣はにやりと笑った口でスーッと女の子に迫ります。風が強くなってきます。換気扇は狂ったように回ります。もう少し、もう少しで怪獣の口が虹に届く。はい、放課後の時間割、私たちが選んだ第5話前編いかがでしたか。平さんいかがでした。怖いですよ、怪獣が虹の口がもう虹を食べそうでしょ。口が虹が本当にね、あのゴリラみたいな怪獣が迫ったところで終わりましたね。そうですよ、最初男の子と女の子で幸せそうだったのに、うんうん、怪獣がやってきてえらいことになりましたよ。えらいことになりましたね。先生も、はい、間に入れちゃいましたからね、二人を。何入れた。先生で思い出しましたけど、うん、あのお話の図工の先生、3月で学校変わるって言ってましたよ、これ。あ、そうですね。しかもまだあのネズミに伝えられてないですもんね。伝えられてないですね、はい。話す前にお話始めちゃいましたからね。始めちゃいましたね、はい。も気になりますね。気になります。では次回、放課後の時間割、私たちが選んだ第5話後編、お楽しみに。